空港の駐車場の車両が全部滑走路の方に流れてきて、ヘリも全部流れています。ここも危ないですけど、逃げようがありません。はい。今2階にいますけど、どうなるか分かりません。はい、もうダメだ。いやいや、ダメだわ。全部ダメ。他の機体来てもどうにもなりません。空港全部ダメです。